量で言いますと44万4千頭って言われてます。で、44万4千頭は女川町が単独で処理する場合は115年かかると言われてるんですよ。で、その間、そのうちですね、10万トンは東京都さんの方で可燃ごみ、燃えるごみですね、いわゆる燃えるごみについては10万トン受け入れてくれますよというありがたいお言葉をいただきまして、今鋭意東京都の方に搬出してるよと、陸送してるよという状況です。で、その瓦礫の処理が遅れてしまえば、いわゆる町づくりが遅れてしまうということになりますので、できるだけ早く瓦礫は処理をしてあげたいと。女川町は人口が被災前は約1万で、町の中心部には、大体人口の8割8000人くらい住んでたんですね。あと離半島部、離島も2つあります。あと半島部がありまして、合わせて15の小さな漁村といいますか集落があったんですよ。そこには2割の方がいました。2割の方が住んでいました。2000人近くです。とにかく安全な高台に町民みんなで移転しましょうよというお話をさせていただいて、まあおおむね皆さんからご理解いただきました。で、各地区のできるだけ近傍のところに安全な居住地を作ってあげたいなということで、今町づくりを進めてますよという状況になってます。まもなくサンマの水揚げも始まりますので、できるだけ早くその水産加工場を立ち上げる、今回カタールの方からね、フレンドシップ基金ということで冷凍冷蔵施設20億の資金を協力いただきまして、今冷凍冷蔵施設作ってます。9月の末には多分立ち上げになってですね、10月からのサンマの水揚げで使えると思うんですけども、そういった本当に皆さんのご支援がないとなかなか町づくりできないと思ってます。とにかく早くそういった水産業であるとか基盤、なりわいの部分を立ち上げてあげたいなと思ってましたので、その辺がやっぱりこう他の町とは違う、若干違うのかなと思ってます。原子力発電所はとにかく、国の基幹電源でもあるんだろうし、これから多分国がきちんとどういった施策で進めるのかということについては国がきちんと話を進めてくれる、あるいは住民に説明してくれると思います。まずは発電所については安全対策をしっかりしていただくということは大前提になるのかなと私は思っています。全国あるいはその全世界の皆さんからですね、大変なご支援をいただいております。ありがとうございます。で、これから女川町は復旧復興に向けてですね、頑張っています。今女川町は8年間で復興したいなと考えておりますけれども、8年というのもすごい長い期間です。で、ぜひその間もですね、ご支援をいただければありがたいなと思っておりますし、ぜひ復興後の女川町にもぜひですね、足を運んでいただければと思っております。よろしくお願いいたします。